で、アルケミ、これ錬金術っていうカードが出たんですけれどそうでも、す。これは素晴らしい。なんかそうで嬉すしね。い両方とも女で性ですごい、だす。からすごい智子さんだなと思って。わあ、この嬉しい。人生の楽しみをいつも撒いて、いつもクリエイトしていくような、そんな姿が本来の最高最善の姿なんですちょっとね。やり直していいですか？ ももちちろろんですね。もちろんです。第1回本だらけ占いマルシェミーティング。こんばんは、本だらけ店主トミンゴです。この度10月20日日曜日に初の開催となる占いのイベント、第1回占いマルシェというイベントを開催することになりました。で、今回はカード編ということで、シドニーで実際に活躍されているカードリーディングの皆様にお集まりいただくことになったんですが、今回3名のカードリーダーの方に来ていただくことになりました。はい。そして今日ですね、開催前のミーティングということで、お忙しい中お集まりいただいております。皆さんありがとうございます。こんばんは、こんにちは。じゃあ、簡単に皆さんに自己紹介をしていただきたいと思うんですが、最初にリリーさんお願いしていいでしょうか。リリー・マヤという名前で、タロットリーディング、そしてサイキックミディアムをしています。そして私の今日ですね、今回、占い、マルシェでは、タローデパリというね、タロットカードを使いましてリーディングをするというのと、あと、実際地球占いといって、この年度でね、地球を作っていただいて、その方に必要なチャネリングのね、メッセージをお伝えするっていうものを、今回させていただく予定です。はい、よろしくお願いします。それでは続きまして、千里さんお願いします。はい、よろしくお願いします。シドニーで、マルセイユタロットを使って、タロットをしてます、千里と申します。今回の占いマルシェでは、タロット、マルセイユタロットと、あとはリラクゼーション霊気をさせていただく予定です。今回初めてなので、とても楽しみです。どうぞよろしくお願いしよろましくおす。願いします。続きまして、ナオミさんお願いします。はい、シドニーでこちらのセッタグラムソウルジャーニーコーチングの、このアストロドリームデッキを使って、ソウルの、バースチャートを出してソウルを読むということと、お悩み解決、それから、カラーセラピーをしています。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、今日はですね、開催前になかなか皆さんお忙しくていらっしゃるので、ちょっとオンラインでミーティングをということになったんですが、せっかくなので、当日皆さんがやっていただくカードリーディングのちょっとチラ見ということで、代表して私が皆さんのリーディングをちょっとだけ体験というか受けさせていただいて、それをせっかくなので、動画で皆さんに、多くの人に見ていただければいいなということで、特別に録画をさせていただくことになりました。ということで、皆さんよろしくお願いします。はい、リリーマヤからします。事前にね、ともこさんから生年月日を、マルヒの生年月日をいただいてましたので、タローデパリ的にですね、私の方からタローデパリの流れっていうものの生年月日からね、ちょっと数字を読み解くっていうのをちょっとお伝えして、今のともこさんに必要なメッセージというのをカードの方から、聞いていきたいと思います。で、飛行機が宇宙近いので、これパチパチ 飛行機が今通って、はい。ですね、タローデパリ、こちらのリーディングの方で、生年月日からですね、生まれた数字っていうのを出すんですけれども、ともこさんが生まれた数字っていうのがですね、3という数字でした。で、タローデパリっていうのはこういったですね、バースチャートみたいな形なんですけれども、アルカナホイールっていう独自のね、システムを使うんですが、数字の3っていう数字で生まれてらっしゃるので、3の方の特徴っていうのが本当に才能にすごく恵まれていて、自然体の方っていうことで、自然を愛して、そしてグローバルにね、環境とかそういったことにも取り組んだりとか、本当にこう社交的で、
魅力的っていうところがすごくキーワードとしてある方なんですね。はい、でそして今の年齢っていうのところで、毎年ね、あの1年間ずつちょっとこう移動していくんですけれども、今のお年ではこの10っていうところの流れにいらっしゃるんですけれども、10のところの特徴は、あの本当に気づきとか学びとか、なんかそういったところがテーマだったりとか、あと本当にこうですね、チャンス、これからなんかこう新しいチャンスとか流れっていうことも起きやすかったりっていう1年間にもなっていくので、これは誕生日から誕生日っていうところなんですけれども、なのでなんかそういう意味では今年も新たな流れだったり新たなチャンスだったり、そういったところにもね、いろいろこう出会いとか流れっていうものも出やすい1年じゃないのかなっていうのを、流れて的にはね、読み取ることができます。で、当日の、占いマルシェの時には生年月日とかからこのタローデパでの流れっていうものもあのお伝えすることができますし、あとは本当にただ単にちょっとワンメッセージ聞きたいわっていう形で短いバージョンであのタロットリーディングっていうのを受けることもできますので、本当にあと地球っていうのはあの実際のこう作ってもらうので、はい、ちょっと今回ね、前もってお渡しすることはできなかったので作ってっていうことはないんですけれども、当日のね、はい、リアプレができますということで、今日はですね、今日のともこさんへのメッセージということで、タローデパリのタロットカードからね、ちょっと3枚ほど引かせていきたいかなと思います。で今こうシャッフルしてたんですけど、はい、ポンってジャンプカードが出たんですね。おーおー。でタロットリーディングの時はジャンプカードっていうのはもうこれを読みます。なのでちょっと1枚ねこれ外しておきますね。はい、はい、大体なんかその方に、必要なカードとかはなんかこれを伝えてっていう形ですごいジャンプしてくるんですよね。なのでジャンプカードはそのまま読ませていただきますということで、おおドキドキ、なんかすごい私も引いてる。あとはですね、引いたカードが3枚引いたんですけど、ジャンプカードで出てきたカードっていうのがこれは癒しとかそういったことを象徴しているカードなんですね、はい、なのでなんかすごくこう今癒されてるとか いい状態だったり、 またはもしくはちょっとその癒しの時間を求めてるっていうこともあるかもしれないんですけども、なんかそれがどちらにね対応するかは、今のともこさんの状況後でね、ちょっとじゃあって皆さんが終わった後に今の心境というものを教えていただけたりしたら面白いかな。はい、今引いたのがこれが、手と手をこれコラボのカードなんですね、手と手を取り合って誰かと一緒にこう進んでいくよっていうカードが出てるんですね。なので今回がなんか初のね占いもあるしさせていただいた、はい、私たちが本当に手と手を取り合って一緒にこう進んでいくみたいな感じがあるのかなっていうのがね、まあ、そしてアルケミー、これ錬金術っていうカードが出たんですけれども、はい、これは本当に鉛を金に変えるっていうカードなんですね。なのでこれから本当にこうコラボとか人とますます関わっていくことで、ますますこうね本当にこう自分が求めているとかゴールをしっかりと掲げていたところに向かってこう進んでいきますよっていうカードが出ています。でこれ私も大好きなカードで、本当に錬金術師って鉛までも金に変えるっていうことなので、本当にこうますますこれからこう精力的にすごくゴールとかいい方向に向かって進んでいきますよっていうカードが出てるので、すごくいいなと思いました。はい、ここからそのまま撮ったのでね、今のともこさんそんなメッセージとして、カードを、ね、タローデパリから伝えさせていただきましたということで、わー、ありがとうございます。すごくなんか私ぴったんこのカードが出て、癒しとかいうキーワード後ほどはい、感想を言わせていただきます、はい、当日は、このタロットリーディングの1枚ちょこっとするのもあるんですよね。そうですね、今みたいな形で、ワンメッセージ的にちょっと短いバージョンっていうのと、はい、あとは生年月日から、はい、読み解くっていうと、まあ、ちょっと、悩みに対してね、ちょっと長めのもあり、うん、はい、あります、はい、じゃあリクエストっていうかご希望に合わせて選んでいただける感じで、はい、あとね、さっきおっしゃった地球リーディングっていう、私実はリリーさんから何度もなんかさせてもらったことあるんですけど、あれ本当になんかこう意外と裏メニューっていうか
そうですね。なんかそのすごい、その時の自分のなんか波動っていうか、なんかバイブスみたいなのをリリーさんが、言語化してくださるので、毎回本当大事な自分に必要なメッセージがいただけるっていうか、これもだからなかなかなんかない占いだけど、ぜひタロットと一緒に試してもらったらいいなって私は思ってます。はい、楽しいです。はい、ありがとうございます。じゃあ次は千里さんにお願いします。はい。はい。千里です。私はこういう、マルセイユタロットというものを使ってます。はい、これはですね、マルセイユはフランスの都市なんですが、2000年前ぐらいからできている結構古い都市なんですね。でそこで発達したタロットなんですが、非常に今のですね、これで見ていただいても分かるように色がすごく綺麗なんです。カラフルですね。そうなんです。ですごい、これは潜在意識をすごくこう引き出すためと言われております。で通常は3枚で引いて、そこから向きですね、普通のタロットも一緒なんですが、向きを見たり、あとはこのタロットちょっと珍しいんですが、中の人の、視線をちょっと見まして展開して、なのでちょっと長いんですね。でもこれも占いマルシェさんで長めの時はそれで普通の相談とかもやってます。で今回はですね、智子さんのそのマルヒの生年月日をお伺いしてますので、はい、そちらから、パーソナルカードと、ソウルカード、これは皆さん変わりません。その生年月日なんで、それを出したいと思います。先ほどリリーさんと、リリーさんが見ていただいたのと、あんな感じなんですが、はい。それです。パーソナルカードが社会的な面です。で、ソウルカードが潜在意識と言われてます。はい。で、今ですね、計算したんですが、ちょっとリリーさんのとリンクしてるところがあって、すごく面白かったんです、私的には。はい。実はですね、番号が、まず社会的な番号が8でした。で、8がこのカードになります。わー、なんか何ですか、それ王様でしょ。ジャスティス、正義です。あ、正義のカードに。あー、悪いことない人ですね。いや、青年感覚な方です。すごいとかね。決断が早いとか、素晴らしい。バランスが取れる方ですね。あー、なるほど。はい。で、もう一つの3だったんです。実はソウルカードが。だからリーさんもそうリンクしてると思って。やっぱり3の人も。これはどんなカードなんですか？はい、これはですね、女帝というカードなんですけれども、この人は未来を見ている女帝なんです、はい、もうアイデアとか知性の塊の女性です。なんか嬉しい。そうなんです。このタロット22枚ある中で、この方だけ緑の目なんですね。実は見えますか？本当だ、なんか未来を、はい、未来を見るカードと言われてます。はい、すごい本当に知性を持って進んでいくっていうですね、アイデアとセンスを兼ね備えた女性っていう意味です。素晴らしい。なんか嬉しい。両方とも女性ですごい、だからそうですね、すごい勇気を持ったセンスを持った女性ということで、あ、すごい智子さんだなと思って、わあ嬉しい。これは皆さん生年月日によってもそれは変わらないとか決まってるんですよね、はい、1枚1枚。あ、そうですね、これはその生年月日から出すので、はい、うん、これは一生変わらないカードになります。へー、初めてでした。はい、そんな感じで、これもその当日見れますので、はい、うん、よかった、皆様も、はい、はい、あ、よかった、ありがとうございます。で当日はしていただくプランっていうのが短いのもあって長いのもあるっていう感じですよね。はい、そうですね、はい、短いのが20分なんですけど、はい、40分の長いバージョンだと質問にお答えして展開していく形で見させて、うん、じゃあこれ、はい、これを見てほしいって言ったら、はい、さらに聞いて、はい、それをリーディングしていただく。そうですね、短いバージョンだったらこちらのパーソナルカードとソウルカードと、うん、あとは聞いていただく感じですかね、はい、1枚でこの時に必要な方としていただく。なるほど、はい、あと霊気もありますので、そうですよ、ね、今回、はい、霊気が必要でしたら、はい、20分です、ね、やらせていただきます。はい、リーディングしてもらって最後に癒されて帰るっていう感じですね。はい、素晴らしい、ありがとうございます。まあ、直美さんお願いいたします。はい、今日はこのソウルの
カードを使ってソウルジャーニーのカードを使ってで人生って私は輪廻転生を信じていてで今世この自分の体に入ってこの世で終わってでも次の来世もあって過去世もあるっていうことを私は信じてるんですけれどもだからソウル魂っていうのはいつも旅をしてるんですよねでもし輪廻転生を選ば信じない方でも今世この世に生まれて魂を持って私たちはこの体に入ったと言われて今人生の旅の途中だと思うんですねでその人生の最高今の自分っていうのの最高最善の姿っていうのをこの中から選んでいただくっていう、ものになります。そこには隠された色がありましてでその色とその最善の姿っていうのを、カードで出していきます。本来は、マルシェでは最高最善の姿そして自分の才能でこの才能っていうのも自分が知ってる才能とは限らずにちょっと自分ではいつもわからないようななんか才能だったりもします。でその才能を動かすための今の課題っていう本来は3枚引いていただくんですけどまずは今日は最高最善のトンコさんの姿っていうのをこの画面共有でこのカードの中から選んでいただきたいと思います。カードの選びた方なんですが、はい、皆さんパッと見ると好きなカードに目が行ったりとか気になるカードに目が行くんですけどそれは2枚目3枚目のカードで選んでいただきます。なので1枚目のカードっていうのは全体を全部このカード見ていただいた中でご自分だと思うカードを1枚選んでいただきたいんですね。好きなカードや気になるカードではなくて、はい、これが私よみたいな。ちょっと待ってくださいね。すごい。このカードが今直美さんの背中の後ろにかかってるカードと同じなんですよね。そうなんです。でこれちょっと画面に今日は映る本番とか言ってマルシェの当日はこれを持って行ってこの中から選んでいただく。持ってきてくださるんですね。が結構やっぱり画面でも結構綺麗に映るのでまあズームのオンラインでもやらせていただくんですけど、はい、結構選びやすいって言ってはいただくんですけど、迷う人もそうですね。ちょっと待ってください。自分がこれが自分だっていうカード、はい、ですよね。そうですね。どれかな。私でもやっぱりこの真ん中の一番上のかも。一番上のかも、うん、はい、わかりました。ちょっとそのカードちゃんを出しますね。上のカードちゃん、はい、この一番上のカードって この子ですよね。その子です。はい、はい、ちょっと待ってくださいね。6人でこの子ちゃん、はい、このカードです。これ綺麗です。このカードはシードオブライフっていう名前のカードなんですね。うん、でシードオブライフの、色っていうのはターコイズです。おおお。なので今トモコさんの最高最初の色、うん、その姿にした時の色のエネルギーっていうのはターコイズになっています。でこの最高最善の自分の姿になったっていうシード・オブ・ライフのカードの意味っていうかそのメッセージっていうものは新しい種をいつも蒔いていく人です。なのでさっき
リリーさんのでも千里さんのでもあったと思うんですけど、うん、なんか人生をリリーさんで楽しむ力ってすごく、その3、これこの中に数秘なエネルギーもありますし、これは新世紀科学のシードオブライフなんですけれども、この人生の楽しみをいつも巻いていつもクリエイトしていくような、そんな姿が本来の最高最善の姿なんですね。で、今回は短い1枚のカードを引いていただいたんですけど、それを今もしも最高に自分が楽しんでいないような、種をまいていないような状態であれば、才能が滞っている、今動かしきれてないので、才能のカードを引いてもらって、でその才能と一緒に課題を克服していくと、もういつものともこさん、この最高のシードオブライフ の、 カードのともこさんになっていくっていう感じになります。なんか素晴らしいメッセージの色っていうのからも、はい、クリエイティビティなエネルギーが抜群なんですよね。でいつも今この、占いマルシェもそうですし、コンドラキさん主体のものでもそうですし、その新しいこうどんどんクリエイトして、つなが新しいものを巻いて、そして自分もその中で楽しんでいくっていう、それが本当に最高な姿になっています。わー、なんかすごい納得です。ありがとうございます。はい、ですね、今のデモンストレーションも本当は3枚選んでもらって、はい、で才能のカードと、あと課題のカードと、この1番のカードを3枚でリーディングしたものが短いバージョン。はい、なるほど。でそこから宇宙のメッセージを下ろすっていうのが長いバージョンになります。宇宙のメッセージを下ろすっていうのは、なんかチャネリングしてくださるような感じなんですね。はい、カードがね、これ面白いんですけど、全部教えてくれるんですよ。なるほど、うん、もうそこにあるんですね、全部。っていうのをカードで並べて、うん、そこ、このカードから、私がメッセージを伝えさせていただく。伝えてくださる。面白い。ぜひぜひ、当日はトモコさんもやらせてください。はい、ぜひやりたいです。続きをね、ここ今、はい、YouTube で長くなってしまいますので、自分の気づかない才能と自分の課題が知りたいです。はい、はい、絶対やりましょう。よろしくお願いします。お願いします。ありがとうございます。ありがとうございました。ちょっとすごい、でもなんかこういうのって面白いですけど、カード占いとかってなんか結構やっぱり共通するようななんかメッセージきますよね。うん、なんか皆さんから言われたことがすごいなんかスーッと入って、はい、なんかとっても確認になったし、なんか楽しいことを追求していくみたいなのがすごい嬉しかったです。なんかそういう生き方をしようって思っているので、はい、こんな感じで当日はそれぞれのカードリーダーさんにもうちょっと詳しいリーディングをしていただけますので、皆さんぜひ受けてみてください。それぞれ受けていただくのもいいし、全部まとめて受けていただくのもいいし、それぞれ違うカードなので、とっても楽しんでいただけると思います。はい、最後に皆さん一言ずつこれを見てらっしゃる方にお願いいたします。はい、そうですね、今回第1回 の、 カードリーダーさんだけでっていう感じので、占いマルシェすごいとっても楽しみにしていて、私も空き時間に他の方のリーディングを受けたいなと思っているので、本当にね、なんかこうちょっとずっと、本当にこう通常は違ってもね、メッセージが同じだったり必要なその時にね、なのですごく皆さんいらっしゃった方、お気軽にね、他のリーダーさん私も含めて、ちょっと体験ねして、その後ねまたこうじっくりとね別でズームとかなね、そういった形でもリーディングしてもらえると思いますので、お気軽にリアル体験しに、来ていただけたら嬉しいかなと思います。はい、
私も本当にリリーさんとナオミさんのカードリーディングを受けたいなと本当に思いながら今見てました。はい、カードって本当に面白くて、今リリーさんもおっしゃってましたけど、私たちが引くものではなく、その皆様が引くもので、本当にその必要なメッセージが出てくるんですよね。なのでリンクするところもあるかと思いますが、本当にその面白さも含めてぜひいらっしゃってください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。今日はありがとうございました。ありがとうございました。私が最初にこのスピリチュアル的なカード占いみたいなものに行った時には、本当人生すごく悩んでいたんですよね。で、お友達に聞いてもっていう時、あとは言えないこととかも、このカードって本当に鏡になって自分に教えてくれるんですよね。ただの占いとかではなくって、うん、本当にこの自分の人生を通して、必要な時に必要な場所に必要な人からメッセージっていうものがもらえるんですよね。なので私は自分自身を占えないので、私もぜひリリーさんや千里さんに占っていただきたいっていうのはすごいあるんですよ、同業者であっても。なので皆さんも何か気になったっていう時には、本当にそれを宇宙が教えてくれてるんですよね。なのでぜひぜひ気軽に足を運んで聞いてみてください。よろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さん素敵なメッセージをとリーディングをありがとうございました。なんか通常のなんかカードリーディングを受けるときって結構長いセッションだったりするので、あんまりたくさんって試せなかったりするんですけど、この占いマルシェの日は本当になんかお試し感覚でできる20分とか10分とかのリーディングセッションを受けることができるので、もう最高のチャンスだと思いますので、ぜひこれを見てピンと来られた方は10月20日日曜日、本だらけの方にお越しください。お待ちしております。またカウンターでは私はオルクルのブックを持って皆さんに必要な一言メッセージを引いてもらうっていうのをちょっと企画していますので、それもお気軽に受けに来てください。はい、ということで今日は第1回本だらけ占いマルシェミーティングということで、特別にシドニーで活躍されているカードリーダーの皆さんにお集まりいただいて、10月20日に提供していただくセッションの一部を特別にご披露していただきました。皆さん本当にありがとうございました。では10月20日お待ちしてます。最後までご視聴いただきありがとうございました。よろしければチャンネル登録、いいねボタン、コメントなどいただけますと嬉しいです。それではまた次の動画でお会いしましょう。今日も良い本時間をお過ごしください。